ャンネル。じゃ。こんにちは。さあさらに詳しく、はい、ドラフトを、はい、なんて紐解く。そうですね。はい、まあ、まとめてみましたけど、はい、まあ、今度はですね、まあ、前回は FA、逆指名あるのとないのとでやりましたけど、はい、今回は、90年代、2000年から2009年、はい、そして2010年以降と、3期に分けて、おお、調べていこうというところで、はい、年代別のドラフト評価というか、はい、そうですね、はい、だからまずじゃあ最初はパ・リーグからいきましょうか。はい、じゃあ楽天ですね。はい、まあ、楽天はまあ途中からなんでちょっと数字がね、はい、あんまり出ないんですけど、まあ、2000年から2009年だと、まあ、SE 上率が 14%、 2010年からだと 7%、はい、っていうところがね、うん、まあ、でも2005年か2004年ドラフトから入ってるんで楽天は、はい、だそこがちょっとね分母が小さくなるんですけど、うんうん、まあ、平均的で言うとこんな感じです、はい、だからやっぱり20って考えたら届かないですね、届かないですよね、低いですよね、はい、で次は日本ハム、はい、じゃ90年代は 20% です。おお、高い高いでしょ、はい、で2000年から2009年までが 29% わお、だからダルビッシュの時強かったじゃん。そうですね、あそこら辺が、はい、でこのここもビッグバン打線で一時強かった時あったんですよ、はい、多分その選手たちがこう多分 20% なんですよね、うんうん、でそんでまあここに入った選手がこの2000年ぐらいに入った選手だから僕と同期ぐらいのだから立山さんとか、はい、森本ひとりとか98年の同期の、うん、この2000年ちょい前ぐらいに入った選手がこの2005年ぐらいを抱えてるんで、はい、ここの 29% が上がることによってやっぱ強い時はなるですよね。そうですね、いや 30% 近い数字ですね。でまあ2010年以降は 7% っていうところで、はい、まあでもここは2015年以降の選手はつかない選手がおるんで、そうですね、ここはどれだけ伸ばせるかが強くなれるかどうかが、うん、まあ課せられてますよね、はい、でこれどこのチームも2010年以降 か10年以上で高いチームっていうのは、はい、ちょ近年以降ですごい期待値がかかって、いや今相当強いかこれから相当強くなるってことですね。そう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 、うん、で次がホークスですね、はい、でホークスが90年代が 29% うわだからまあ強いじゃないですか強い2000年ちょいぐらいが、はい、でその2000年から2009年までも 22% 保ってるところが、はい、まあ、強さ保っててますよね、はい、2010年以降も 17% ある、17% あるの、だ結局だから強いですやっぱ 20% 前後常にあるんで、はい、いやそれずっともうだからまんべんなくですね偏ってないってことですね。全く偏ってないですよ。わあすごいな、こんな偏りないんだ。だからやっぱり強さを保てますよね。そうですね、はい、で次オリックスが、はい、90年代が、5% です。なんかごめんなさい、安心する、すごい 5% とか聞くとひどいです、はい、だ多分頑張るおかげの時は、はい、それの前の人たちが、うん、頑張ったんでしょうね。そうなんですね。で2000年から2009年までが、はい、まあ、22%。あでもここすごいじゃないですか。いや高いですよね、はい、だから逆にそこでなんか勝ちきれんかったんやろうなっていうね。だって今までのもうちょっとこう大まかに分けてた時って 20% 超えてなかったですよね。超えてなかったんですよ。だからここの2000年から2009年は比較的いいドラフトをしてるわけですよね。そうです、固まってますね、はい、だってホークスと一緒ですからね、はい、22% でいうと。そうですね。で2010年以降は 12%。 ああそうですね、まあ、でも、まあ、5% のね、はい、インパクトが強いんで。そうなんです。十何パーとかだと、まあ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 って感じで。そうですね。でもそんな言うほど悪くないですけどね。そうですね、はい、へえ、オリックス 22% の時期優勝してないですよね、はい、でもこのだから2000年弱ぐらいの人たちが結局支えてないから、うん、この 22% が多分生きないんですよね。あそっか、ここがホークスとかはこの 29% の時も 22% に合算してくるんで、はい、全体の分母が上がるじゃないですか。あ確かに、やっぱ10年ぐらいは現役でやるんで、はい、だそういったところが多分オリックスがだからこの 5% が足引っ張ってますね、うんうんうん、この5%さえうまくいけてれば、はい、強い時代築けてたはずなんですよ。そうですね、はい、やっぱこの三部構成いいですね。三部構成、はい、なんか時代が見えますね、はい、じゃあロッテが、はい、90年代が 29% 結構高くないですか。え、めちゃくちゃ高いですね。高いでしょ。で2000年から2009年までが 13% で 17% なんですよ、はい。あ、そっか、じゃあ2000年から2009年が 13% だけど、だここがもうちょっと高かったらもっと強かったんですよ、はい、そうですね。この2000年から2009年までが18とかあったら、うん、はい、この 29% の後ろの残り側の人たちが合算するんですけど、はい、この13がね、うん、他に比べると弱くなって、だから結局2位とか止まりだったり優勝しきれないところがこの13なんですよ、うん、はい、
なるほど、まあ、ただその日本一に、まあ、なったりとかした時っていうのはこの 29% の人たちの押し上げがあったから、はい、そうそう、でもまあプレーオフクライマックスシーズン使ってるんで、まあそりゃそうです、ね、シーズンで1位にはなって、それはなぜかというと、はい、ホークスの29、22があるから、確かに上がいるっていう、はい、この29があって13に落ちてるんで、でここで外国 ね、はい、あのドラフトがうまくいかなかったら、うん、FA トレード外国人だから、外国人のベニー・フランコ・イー・スンヨプって言ってる、補強してますね、そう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 、はい、でトレードで井上潤さんとか垣内さんとか取ってきて、なんとか補っていくっていうので賄ってるだけで、だからホークスと順位付けがついちゃうんですよね、悪くないけどその上がいるっていうね、はい、だまんべんなく 20% 前後ないと上昇軍団にはなれない、ね、なれないんですよ、来ます西武が、はい、一番楽しい 29%、 わー、28%、 わー、 29%、 わー、 すごい、ね、それはずっと強い、すごいですね、やっぱりさすがですね、さすがですね、西武はすごい、西武はすごいしかもこれどんどん抜けていってますからね、人、いやそうですよ、途中でだって SS 半分いなかったですもんね、うん、だからどんどん抜けていくからどんどん出てくるじゃないですか、はい、だからそこ のだからもっといたらずっと強かったんですけど、その抜けていく感じのちょっと狭間があることによって育つまでのね、そこでやっぱりリーグ優勝を逃すところもあると思うんですけど、はい、でもやっぱり比較的コンスタンスに優勝してきてるじゃないですか、はい、それはこれですよ、そうですね、ずっと、いやちょっとホークスもすごいですけど圧倒的ですね、西武はやっぱり、やっぱ西武の編成はすごい、すごいいやでもやっぱり西武もまとめてみてもすごいパーセンテージ高かったじゃないですか、うん、ただ偏ってないんですね、全く偏ってないです、全部が29、28、29っていう、だから全ての年代の編成の方が素晴らしいってことですよね、うん、これだノウハウがしっかりしてるんじゃないですか、あノウハウがライオンズの受け継がれてるんですかね、うん、そうですね、でスカウトの方々ってどのぐらいの年数こうやるんですか、ね、どうなんですかね、そこまでよく分かんないから何とも言えないですけど、はい、うん、引き抜いたらいいんちゃう、そうですね、他の球団は西武から引き抜くのが一番早いかもしれない、ノウハウを取った方がいいんちゃう、はい、こんなすごいんですから、どうなんだろう、ずっと同じ人がやってたりしたらすごいですよ ね、だから多分強いですよね、うん、だからこう比較的言うとやっぱこうつながっていかなきゃいけないんで、うんうんうん、そういった面ではその一つでとどまると、だから日本も20、29でつながってるから、はい、あの2005年ぐらいから2010年、ね、うん、前半かけて強かったんですよ、はい、だからこのやっぱ20、20来なか強くならないです、うん、そうですね、だからこれあれですね、2期連続20、20を保てるかどうかが強さの秘訣ですね、優勝できるかできないかの鍵ですね、はい、そうですね、だ20がつながってるのってだ西武とホークスだけじゃないですか、西武ホークスとこの日本ハムの頃だけ、はい、でまあ、2010年以降 7% に落ちてるから今苦しい、うん、そうですね、日本ハムはね、うん、だここをまだ20に上げてくると保てますね、うん、そうです、なんか楽天の数字が寂しいな、楽天14-7、ね、20に届いてないじゃあ次セリーグ、まあ、巨人は90年代 40% です、おお、すごっ、ザ・ FAS 初めて見た、あザ・逆指名ザ・逆指名です、はい、それで FA して取ってくるんですか、すごい、だから20、40、21じゃないですか、はい、だから強さ保ってますよね、いやなんかガクって落ちてますけど、うん、でも保ってる、保ってるじゃないですか、はい、で今ロックス、わー、だからまあ去年優勝しましたけど、はい、若干今ねそれまで苦しかったところはこの6ですよね、そうですね、まあここからどこまで上げれるかですよね、うん、でも巨人はね FA トレード外国人がすごいんで、うん、それで補っていきますよ、はい、もうそこは心配ないですからね、じゃあ次中日、はい、28%、 うーん、で12、はい、6、ちょっと落ち、あどんどん落ちてってるんですね、そうですね、だからまあ最近のねちょっと若干きついところありますけど、まあ、今年上がっていくやろうと思って上がるんですけど、はい、だ 12% が意外だったですね、もうちょっと高いのかなっていう、うん、この2005年ぐらい、2006年かから結構ドラゴン強かったんで、はい、だからこのまああとはこの90年代が高卒が頑張ったのかなっていうね、うんうん、森野とか荒木とか、あ入団だから5、6年目とか、うん、ちょっと中堅になってきてから、うんうん、あと井端さんとかね、うんうん、というそこの選手たちがここも頑張れたのかなっていう、だから長いスパンで活躍できればこの 10% を補えるのかもしれない、はい、そうですね、うん、はい、で次じゃあ広島、広島 23%、16%、26%、おー、あちょっとでも全体的には高いけどね、高いですね、だからドラフト悪くないのに結果が出てないとこがやっぱりその FA の外国人がうまく機能しなかったとこじゃない、そうですね、でもやっぱこの2010年以降で 26% っていう高い数値を出してるから、はい、やっぱ3連覇があるんじゃない、うん、だって一番高いもんね、
そうだから近年のドラフトは一番いいってことですよね。一番いい、セリフではもう一番いい、うん、26、はい、で DeNA が 14%23%15%、 まあここが一番の問題はね、うん、ドラフトじゃなくて、はい、選手が出ていくっていう。ああそうですね、まあなんか数としては平すごい平均的というか、そう、使う、あのドラフトはそんな悪くない、うん、ただ、はい、人が出てくる、出てちゃうんですね引き止めるのに全力で頑張ろうDeNA は出ていかないようにしよう。はい、そうですね。で、はい、ヤクルトが 24%21%8%。ヤクルトもちょっと加工してるんですね。だからそうですね、だからまあ 24% で若松さんの時の優勝、うん、で 21% の頑張りであのこの2015年まで引っ張ったかなっていうね、はい、うんうん、でまあここやっぱ近年 8% なんで、だからまあ近年ちょっと苦しいかなっていう。そうですね、ここで申し上げられたら、うん、まあ上上に行く力は十分ありますよね、はい、でまあ、一番ちょっと残念なのが僕ね、さっき言ってきますけど阪神ってことが嫌いなわけじゃないんですよ。出てるだけ数字が今日嫌いじゃないって 3,4 回言ってますねあ、まあ、じゃあ言いますね、はい、タイガースはですね、はい、19%、 いいじゃないですか、 5%9% 一桁が2回来るチーム、はい、阪神だけなんですよ、うん、そうですね、うん、だからちょっとね、ドラフトがね、うまくないですよねもう言いにくいわ、ここまで悪いと逆にそうですね、うん、だからもう、うん、FA トレード外国人って行くしかないじゃん、はい、いいんです、いいんです、もうそうそう、ずっと頑張ってんだから。そうですよ、うん、はい、それで、ね、FA トレード外国人で行きましょう、うん、それでお金取っていこう、はい、でもドラフトはね、はい、うまくないよこの動画はドラフトの評価をしてるよね。そうそうそう、ドラフトの評価してるだけなんで、はい、でもやっぱりこう考えても、うん、全体見てき、全体の分で、逆指名あるのとないの年代別見てきたんですけど、はい、やっぱ 20% ですね、一つの目安は。S と SS の人が 20% いるかいないかでチームの強さは圧倒的に変わるですね。変わりますね、うん、でまあ 20% 取っても他との兼ね合いでこの 20% が低いパターンあるんで、はい、それは一概に言えないですけど、でも 20% はないと A クラスには入っていけないです、はい、でプラスアルファそれに足りないところの会が頑張るか、うん、FA トレード外国人で補強できるかでこの 20% を上げれるかですね、はい、もしくは相手の 20% をそぐかですね。そうですね、取ってくれFA でね、はい、だから FA は横取りだから、はい、まあ、横取りみたいなもんじゃ、うん、だからこっちを下げてこっちを上げるっていうね、パーセンテージこう変わってきますからね株価っていうそうですね、いやいや、でもこのトレードの見方で、はい、これ多分 20% は世の中に出てない情報だから、いや、そうですね、これはね、佐々木チャンネル見てる人はね、うん、かなり新しい指標が、佐々木指数がね、はい、分かったはずです。でなんかいきなりこの動画見ると S ってなんやみたいな人いるかもしれないじゃないですか、うんうん、だから指標の動画がありますよね。そうですね、だからね、はい、この動画初めて見た人はもう一回全球団のドラフトのやつ見よう編成評価の動画が12本上がってる、うん、そうそう、だから全体ってね15、6本の動画の長編になってるんで、はい、それを見比べ的にはこうやっていくと面白いんで。そうですね、いや、だいぶそのなんかドラフトのなんていうんですか、こう考え方というか、うん、深まりました、その自分の中で。やっぱドラフトって大事でしょ。めちゃくちゃ大事ですね。しかも結構強さにね直結したり、うん、これが強さを保つために大事だったりするパーセンテージも出たし、うん、はい、だから何気に最初に決めた SAB の評価って何気にそんなおかしくなかったと思います、はい、いや納得しました、この結果だけ見るとね、はい、うん、だからまあ皆さんもですね、うん、だから今年末のドラフト、もしくはこれね毎年やりますから。お、毎年やる、いや、はい、増える人いるじゃん、はい、S が、はい、近年が変わってくるて、そう、近年がこの2010年以降が変わってくるんで、はい、そこのバランスのパーセンテージがこの今はこのパーセンテージだけど、はい、来年になったら上がってるかもしれない、はい、そしたら優勝のチャンスありますよっていうのが見えてくるんで、はい、うんうん、それを図りながらこのパーセンテージで来年の順位予想しましょう、はい、この資料大事に取っときましょうね。そうですね、はい、ということで長くですねドラフトのことをやってきましたけど、はい、皆さん長いね期間ご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。次の長編は外国人スカウト査定です。あ、まだあった、それが今から取り掛かるんでいつ出せるか分かんないですけど、はい、ちょっと交互期待してもらいたいと思います、はい、ドラフトは上手くなかったけど外国人取ってくるのは上手いよと思ってるチームの皆さん、はい、本当かどうかお見せします、はい。